はい、どうもみなさんこんにちは、ハローです。そしてゆうちゃんです。あれ、ねえねえ、いないね。うん、どこだろう。こんにちは、こんにちは。かわいい、かわいい。どうですか、301のおもみきはです。ハローです。ゆうちゃんとシャオタさんですね。ハローです。シャオタさん、ハローです。よろしくお願いします。はい、今回はですね、私小野が2号5000円分の紹介をね、シャオタさんとゆうちゃんとしていきたいなって思います。はい、ということでやっていきましょう。それではどうぞ。何やってるんですか。いや、片付けた方がいいですよ。普通に動画撮る。部屋の乱れは心の乱れにつながりますから。早く YouTube 撮ろう。部屋片付けています。いいから早くして。なんか疲れてますか。はい、じゃあやります。こちらのベルトですね、これは茶色いベルトですね。なんかね、ここに金色がついててね、ちょっとおしゃれめな格好に合いそうですね。いくらなんですか。怖い、怖くて言えない。何なの。390円ですね。怖い。何が怖くて言えない、言えない。はい、続いてはね、こちらのスカーフですね。これなんか最近流行ってて、なんかおしゃれな人ら最近の流行りでみんな巻いてるみたいな感じですね。これはですね、599円です。あ、巻いてみますか。どうぞ。あー、そうですか。はい、じゃあ続いてはね、こちらのね、洋服を紹介していきたいと思います。これは結構なんかニットみたいな。忘れた。あ、そうだ、これ食べます。これウェハウスです。無添加で手作りなんです。食べてみません。僕、そう、人が作ったの食べられない。じゃあ私が食べます。これは1290円ですね。これはニットなので秋にも着られますよね。はい、じゃあ次はこちらのスカートです。これ紫でね、めっちゃ可愛いし、ちょっと紫なんですけど、ちょっと暗めの色なので秋にめっちゃぴったりだし、このね、え、翔太さん疲れてます。これ無添加のオイルなんですよ。いや、俺いらないよ。あげませんよ。翔太さんいらないって言いそうだから今塗ります。こうやって揉むといいんですよ。ここ疲れが取れるツボなんですよ。いやいやいや、全然。あ、ほら、ちょっと柔らかくなってきましたよ。疲れてます。やめて。ちょっと硬いです。はい、じゃあ次はですね、こちらのアクセサリーをいっぱい買ってきたので、アクセサリーを紹介していきたいと思います。まずこちらのイヤリングですね。こちらのイヤリングは150円ですね。セールになって、これね、多分どんな格好にも合うと思うし、こういうね、大人っぽい服装にも合うと思うし、なんか可愛い目な服装にも合うと思うので。これブレスレットですね。ピンクっぽいブレスレットになっているので、可愛いっぽい洋服とかに合うと思います。これは150円です。はい、次、これはピンですね。これもなんか金が入っているので、これ大人っぽいね、服装に似合うかなって思います。なんか買ってる。え、ボタンじゃん。何のボタン食ってんの。はい、こんな感じのね、コーデがね、今日紹介した全てのコーデです。これでね、5000円ぴったりぐらいでしたね。めっちゃ合いますよね。これから秋になるということで、こういうコーデもね、めっちゃいいですね。先取りということで、これ全部ウィゴーで買えるので、皆さんぜひ参考にしてみてください。はい、ということでね、あ、よかったら涙です。私のこんなに悲しんでる人間がいるんだっていう、せめてもの慰めです。え、何言ってんの、意味わかんないんです。いらないの。持っといてください。え、そこいらない。いらないよ。あ、ごめんなさい、手が滑っちゃって。怖
怖。怖くないですよ。怖。ああ、そうですか。はい、ということでね、今回はあなたの番ですの小野ちゃんにね、なりきってリグワの購入品を紹介してみたということで、もうカオスですね、この状態。いや、楽しかったね。うん、すごい俺やりづらかっただろうね。でも俺さ、ショートさんじゃないし。確かに、確かに。はい、こんな感じでね、終わりたいと思います。この動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。バイバイ。おのに失礼します。ショートにお酒します。ゆうちゃんお化け愛します。お化けになっちゃうじゃん。